こんにちは、スイッチマンです。スパロボー G2 第29話始めていきます。前回は流行が加入しました。二人乗りなんで、超強力です。では、インターミッションです。まずは妖精から。リョウと、マサキ、ラッセルに SP 回復をつけます。クスハにはヒット&アウェイです。次は改造です。流行の運動性以外をフル改造します。武器は TOB をフル改造、と言いたいとこだけど半分にしときます。それでは始めていきます。
それではスタートです。熟練度獲得条件が10ターン以内にクリアとなっております。四方から敵増援が来るようなので、備えておくとします。まずは南に向かって初期配置の敵を始末しに行きます。反撃開始。装甲の厚さが取り柄だ。常に固有王での運用になりそうな気がしないでもないです。総騎陣の力見せてやる。タイガーナックを。この感覚、相手は人間じゃない。期待を発す。せっかくクスハにヒットアンドアウェイをつけたんで、山も召喚していきましょう。今度はこちらの番だ。いけない、かわせなかった。相手の動きをよく見るんだ。こんなんで不利得に笑われちゃう。そんなことするもんか。はいはい、仲の良いことで。クッハが削ってくれたやつはラミアで仕留めます。効率よく攻撃すれば。ミドルレンジだ。これで発動。最近マサキがあんまり目立ってないような気がします。行くぜ、サイボスター。よし、カリフォルニアだ。やってやるぜ。機体を発す。頑張れ、マーサ。一気にぶちのめ。行くぜ、マキシブラスト。機能停止を確認。やっとカチーナが復活を覚えてくれた。また戦闘機か。ホーミングミサイルをフル改造しちゃったんで、無理してでも使っていきます。
無駄な抵抗はやめなさい。機体を破棄する。どうですか、この威力。このツインモラミアで倒すので、クッハで削ります。では、ラミアで行きます。貴様らの陣形、利用させてもらう。ミドルレンジだ、これで。さらに増援か。どうしよう、マサキと京介あたりで対処しようかな。戦闘機は飛龍会に任せておくとします。最後の増援は飛龍会の近くに出てくるので、位置を調整しときます。機能停止を確認。京介とマサキはエルアインスと当たらせるつもりでしたが、リューネとラッセルで十分なようです。ではランドグリーズを片付けていきます。確かこいつはジャマーを持ってるんだったかな。射撃はお任せ。どこを狙ってほしい？エキドナ周辺が密になってるので、ちょっと面倒ですね。戦闘機とエルアインスは反撃でだいぶ片付きました。あとはぼちぼちとランドグリーズを始末していきます。なんだろう、あのパイロット。エールガンのフルブースト、チャージ完了。ターゲットロック、ブレインバクトキャノン、全データ応用、ターゲットロック。この感じ、寒気じゃない。おかん倒せると思ってたぜ。再フラッシュで行くとします。
とめて片付けてやるぜ。あとはエキドナ周辺の密を解消しなくては。援護防御するのでダブルアタックでいきます。はいはい、押さないで一列に並んでね。 E モードの E はいい気持ちの略なの。まあ無理があるわよね。水中のランドブリーズは DOB でいけるはず。ナイスです。増援のエルアインスもこれで最後の一機です。戦闘機も飛龍海で片付けてしまいます。アクセルがやってきましたが、いまいちこの人の目的がわかんないです。やはりこちら側でも俺の障害となるか。援護砲弾撃ち抜け。この程度ならあると問題ないな。エクセレント、仕掛けるぞ。え、ああ、ラブラブアタックね。タイミングは俺に合わせろ。ああ、上司官。やつを挟み込むぞ。人使いの荒いことだ。エクセレント、見て。調子に乗るなよ、レオウルフ。アクセルのソウルゲインは HP15 万で 60% 以下にすると撤退するようです。まずはランドグリーズを始末してからです。
狙いは一つ。よし、行くぜ。トリオが最大王子、トーランゲキ。ディスカッター、霞切り。ちょっとすみません。揺らします。これも任務だ。行くぞ。照準セット。イリュージョンアロー。これ AGA 発動。エルアインスが一機残ってました。先にこいつからやっちゃいます。うむ、タンクトップもいいが、きちっとしたスーツもいいじゃないか。では、エキドナから始末します。修行使いたかったので、リオとツインにしてます。一撃撃撃撃狙いは一つ。トリオ、コーランゲキ。ランダムスパイク。おりゃ、セリンクジャミン。くだれ。ファイアメントリル。T.O.B. かっけこれだぞ。あとはアクセルのソウルゲインです。次のターンで一気に行くとします。因縁だな、ベオウルフ。この切っ先、フレレバッチ。干渉を割り込ませるのです。了解、全速前進。撃てろ、マリスだ。で、待て、
ちらに突撃してくるつもりでは。船の色のせいかもしれませんな。区長、闘牛じゃありませんか。手数は平等になす。息は俺の方で合わせる。頼むぞ。了解。んじゃ、二人の愛の力で。ちょっと、争うんじゃないの。何が愛の力だ。だって、二人。調子に乗るなよ、ベオウルフ。機体が揺れただけだ。まずは脱力使ってアーマーブレーカーを使います。からは波状攻撃です。一気に行きます。手口は分かった。この切っ先、触れれば切れるぞ。ナイスだ。貴様に見切れるか。で、さっきのはそこら辺の機体とは頑丈さが違うぜ。少しでも多くな。セーラリン。悪いけど、そっちの手は分かっているんだ。一時接近。狙いは一つ。お前は何者だ。トリオで最大を仕掛けるぞ。トーランゲキ。ラブラブアタックね。タイミングは俺に合わせろ。はい、どうして、もう。ランダムスパイク。あれだ。ソニックジャミン。荒いことだ。
脱などさせるか。この切っ先触れれば切れるぞ。新聞紙の術。行くぞ、ベオウルフ。やばい、だんだん話がわかんなくなってきました。エクセレンガイモート?ということで、今回はここまで。ご視聴ありがとうございました。